Welcome back to Amio channel. Good morning to all of you guys. Let's go to shovel outside again. Part 2. もう雪、皆さんおはようございます。もうこれからですね、もう2回目の雪かきなんですけども、皆さんよろしくお願いします。もう大変でございます。もう本当になかなか終わらないですよ。もうずっと降ってるんですよ。もうちゃんとやらなきゃね。皆さんよろしくお願いします。また動画撮りますので、皆さんよろしくお願いします。もう申し訳ないですけど、もう雪かきばっかりしか見れないですよ。皆さんよろしくお願いします。
疲れ様でした。もうすごいですよ、雪。お疲れです、皆さん。どうも見てくれてありがとう。まだすごい降ってるんですよ、外。見てくれてありがとう、皆さん。またね。